日テレ内定取り消しから大逆転した笹崎里奈、カトゥーンの中丸雄一と結婚し話題になった。人気アナウンサーの笹崎里奈、そんな笹崎の行動が話題に。過去に日テレの入社が決まっていた時、クラブでバイトをしていることが発覚。清廉性に欠けるとして内定を取り消すが、笹崎は納得がいかず裁判で戦うことを決意。最終的には開始入社し、結果今回の結婚に行き着くことに。逆境に屈せず勝ち取った内定が、アイドルとの結婚につながった。